CC の公式 YouTube チャンネルをご覧の皆様、こんにちは。今日も災害ボランティアに午後から参加しております。今日はですね、派遣されたのはその決壊した土手沿いにあります障害者の支援施設ですね、欅の里っていうところなんですけども、そちらの堆積物の除去や部屋の中からの、まあ、もう使えないものの搬出、そういったものをしております。また後ほどお会いします。一回閉じます。というわけで、どうやってボランティアに参加していいかちょっとわからないという方のために、参加の仕方を少しご説明差し上げたいと思います。詳しくは各自治体市町村の社会福祉協議会というホームページがありますので、そちらをご覧になられると早いんですが、まずそのホームページに載っている災害ボランティアの駐車場ですね、こちらに車を止めて、そしてですね、受付をします。こんな感じに災害ボランティア受付とかですね、ボランティアセンターとかですね、こういう看板が多分立ってると思いますので、そちらで受付になります。今回は駐車場とボランティアセンターの受付が少し距離があったんですけれども、ちゃんと説明されていたし、今 iPhone とか、まあ、スマホとかですね、地図に住所を入れれば誰でも分かると思いますので、その辺は心配しなくて大丈夫だと思います。今回は被災した場所の近くの自治会館みたいなのがボランティアセンターになっていまして、そちらで受付をしていましたが、駐車場と結構遠くて、今後ですね、23日からは災害ボランティアの駐車場に、まあ、倉庫みたいなところにテントを張って、そこがですね、ボランティアセンターの受付になるみたいです。このようにテントが設置されておりまして、こちらで受付をするんですけれども、初めての方というところと2回目以降の方という2つの受付がありまして、初回の方はボランティア保険の記入というのもあります。それはですね、お金はかからないんですけども、もしもの時に保険が下りるというものらしいです。今回私がここで一番引っかかったことは、社会福祉協議会のホームページを見た時ですね、災害ボランティア募集のところを見た時に、川越市在住の方、川越市に会社がある方限定募集みたいな感じのことが書いてあったんですよ。しかし、この受付で住所とかをみんな書くんですけども、そこにはですね、他の市の方ですね、私が見たのは富士見の市だったり、羽生市だったり、熊谷市だったり、そういったところからですね、結構多くの方が入ってるなっていう感じがしました。ボランティアが初めての人だと、それを見てしまうとですね、絶対にその市の方じゃないとダメなんだなみたいな感じで思ってしまうので、ぜひともですね、社会福祉協議会の方、もしこれを聞いていましたら、その川越市内の方みたいなに限定みたいな文章をですね、ぜひ削除していただきたい。またそれがなぜそういうふうに書いてあるのかっていう理由をですね、ちょっと教えていただきたいなと思いますね。あと、この社会福祉協議会のホームページに参加する時の服装装備みたいなのも書いてあるんですけども、非常に重装備なことが書いてあります。ヘルメット、ゴーグルとかですね。ただですね、そこも結構引っかかるところであり、これをしなきゃダメなのかなっていうふうに思う方が非常に多いんですね。確かに備えあれば問題はないと思いますけども、今回私が参加した服装は長靴、カッパの上下、まあ、実際には上は着なかったです。それから長袖、ゴム手袋、これはできれば肘ぐらいまで隠れるものがあると非常に便利だと思います。
マスク、帽子、タオル、それから飲み物、お弁当。私はお弁当は持ってってないですけれども、バナナとかは持ってきました。その程度のものはあれば問題ないんじゃないかなと思います。そしてスコップとかも用意しろって書いてあるんですけども、今回川越の場合には、すべて向こうで、協議会の方ですね、用意してあって、そういったものも持っていく必要はなかったです。なので、心あって、体が行くぞって思ってる方はですね、その情報にあまりこう、ああ、ちょっとハードル高いなみたいに思わず、まずその服装だけ整えて、現場に、とにかく現場に向かっていただきたいなと思います。ある程度人数が集まりますと、災害ボランティアのビブスをもらいまして、まあ、これはですね、多分何も着てない人だと、まあ、泥棒とかに間違えられる可能性が高いからなんだと思いますけど、まあ、そのビブスを着て、名前を貼って、で説明を受けます。で説明を受けた後に、まあ、例えば男の人5人グループになって行ってくださいみたいな指示を受けて、で今回はですね、そのボランティアセンターから現場までが遠かったので、まあ、バスでそこまで送っていっていただいて、そこから作業というふうになりました。そこでまた不安だなと思うのが、参加者とのコミュニケーションだと思うんですけれども、大体ですね、いろんな年代の参加している方がいらっしゃいました。年配の方もいます。それから大学生ぐらいの方もいました。とにかくいろんな方がいて、いろんな年齢の方がいますけれども、コミュニケーション取んなきゃいけないとか、なんか会話しなきゃいけないんじゃないかって思うかもしれないですけど、そんなことは全然気にしなくていいです。というのはですね、そんな暇はありません。必要なのは労働力です。そんなですね、ボランティア同士で会話をして仲良くなるなんてことを考えて、もし言ってもそういうことにはならないし、それを周りのボランティアも求めていないし、とにかくですね、与えられた作業をするに従って自然となんとなくこう協力体制ができて、自然と連帯感が生まれてくるので、コミュニケーションを言葉で取るっていう必要は全くないと思います。なのでその辺についても安心して行ってみてください。そして今回最初に派遣されたのが障害者の独立支援施設というところで、欅の里というところですね、まあ、グループホームズと言われているんですけども、障害者の方が自立して生活をしながら働いているところというところですね。ここの家を見てもらうと分かるんですけども、ちょっと手すりみたいのがありますけども、手すりのちょっと上まで来てまして、もう中はだいぶまあぐちゃぐちゃの状態なんですけども、僕ら行った時にはだいぶですね綺麗になっていまして、あとはですね、物の搬出、それからですね泥かきがメインの仕事になりました。この家見ていただくと分かるんですけども、ちょうどこの色が変わってるところ、ここまで水が来たようですね。この家も同じようにグループホームズなんですけれども、ちょっと水ですけども、やっぱり同じぐらいのところまで水が来てまして、ただ中はですねある程度物が出ていて掃除が進んでいる状況でした。まだ運び出されていない中のものを搬出する作業、それから搬出したもののゴミの分別というかね、燃えるゴミ、燃えないゴミとか家電とか、その分別も行いました。メインは堆積した土のかき出しというか、かき出してそれを袋に詰めていく作業なんですけども、これがですね非常に困難を極めました。川から溢れた大量の土を含んだこの泥の堆積なんですけども、粘土質で全部シャベルとかにもくっついてしまって、かき出すだけでも大変なんですけれども、その中にこの藁ですかね、これがですね全て詰まっておりまして、繊維になってですねスコップが全く入らない状態です。これはグループホームズが所有している畑みたいですけども、そこに堆積した泥だけでこれだけの量です。ここは重機で
堆積物を除去していました。重機があると仕事量的にはもうかなり進むのが早いです。しばらくしてお昼休憩になったんですけれども、私は何も食べなかったので、そのままですね、実は私の YouTube 前回の YouTube を見てくれてボランティアに参加してくれたお客様が2名いました。その2名のお客様はここの施設、この欅の里からほど近い初狩りの家というですね、こちらもですね障害者の支援施設になるんですけども、そちらで作業をしているということで、昼休憩を利用して私はそちらに移動することにしました。その途中の映像がこちらになりますけれども、かなりのこう、何ですかね、鉄筋というか、そういったのが流れた状態。そしてですね、この建物は大谷川というですね川がここにまた合流する地点にある水門になりますね。ここもですね、私は実は非常に思い入れが深い場所であります。はい、お疲れ様です。災害ボランティア2日目の参加となっております。前方に見えるところがオッペ川と小畔川が合流する地点で堤防の決壊現場ですね。ここから決壊して大変な被害が出たということで、こちらにですね、ちょっと見えないんですけども、朝日航空っていうですね、朝日エアロって書いてあるですね、飛行機、ヘリコプターですねの会社があって、そこはお客さんの会社だったりしてるんで、そのお客さんもすごく大変な思いをしてるんじゃないかなって思います。よくわかんないけどぐちゃぐちゃになった鉄筋みたいなのがあって、今必死に土手の修復作業してますね。でこちらがさらに、大谷川っていう川がここに流れ込んでるんですけども、実はこの辺が僕がダッシュしていたところで、土手ダッシュ、土手は平気ですけど大谷川の、この柵とかですね、どうもぐちゃぐちゃですね。で道路はね、もう多分綺麗にしてもらったと思うんですけど、前回言った通り、こう端っこの方はもうこういうかなりこう粘土質の堆積したものがかなり来てますね。なるほど、こんな感じです。ぐちゃぐちゃですね。でもこの柵の倒れ方から言うと、右からですね、こちらのオッペ川の決壊現場からこっちにこう流れてる感じですね。だから結局はこの大谷川も溢れてたんでしょうけど、それよりもオッペ川の水流でこう全部やられてる感じですね。多分大谷川の方は水門閉じたりとかしてまだ低かったんでしょうね、結局オッペ川より。で、あの高さですかね、あの土手のところから決壊してるわけだから、相当の水位になったんじゃないかなと思いますね。もう平常時の水位でしょうね、これで。そんな感じでちょっとこれから午後もうちょっとお手伝いさせていただきたいと思います。ということで、ここからまたちょっと歩きまして初会の家に行くんですけども、その途中でですね、大谷川にこんなコンテナが逆流してるんだと思いますね。これ朝日エアロさんのものだと思うんで、それからなんかどっかから流れてきたかわかんない、結構大きな木がですね柵に引っかかってたりとか。実際に初狩りの家に到着してみると、想像以上に手つかずの状態でいまして、実はね、手つかずの状態というか、かなり手を入れてるんですけど、まだここまでしか進んでいないという状況らしいですね。最初のところもそうだったんですけども、運び出したゴミはまだ回収されておらず、乱雑に並んだ状態、なんとなくですね分別してあるんですけども、そしてですね、この左側にまだ水が溜まってるのが見えるでしょうか。ここはですね、やっぱりちょっと低くなってて、もともと水が溜まりやすくて排水溝がある場所らしいんですけども、その排水溝が何らかの原因で詰まってしまって、この水が吐けない状態と。でこの水が吐けないとトラックとか重機とか入れないので、非常に困っている状態で、川越市にもポンプ、排水ポンプの要請をしてるんだけども、もう全然川越市が来ないと言って、担当者が非常に嘆いていました。
奥にポリバケツとかゴミ箱とかが見えると思うんですけども、あれでですね、人海戦術でこの水を汲んで外に排出するということをかなり繰り返したんですけども、全く水量は減らないです。そしてこれが今回一番苦労したものですね。泥にですね、藁みたいなものがびっちり入ったものです。ものすごくベトベトで粘度も高い上に繊維が入っているので、とにかくですね、スコップが全く中に入っていきません。で、苦労してこう中にスコップを突っ込んでいっても、すくい上げるときに周りと全部繊維でくっついていて引き抜けないと。で、さらにそれがうまく引き抜けてスコップですくえたとしても、袋の中にそれを入れるときにスコップに全部くっついていて下に落ちていかないというもので、もう本当にこれはもうなんでこうなんだって、涙が出てくらい、これは本当にきついものでした。体力的にどうかっていう質問も結構受けたんですけども、もちろん体力はきついです。しかし、もしここで体力がきつくなって、例えばですけど、熱中症になって運ばれるようなことがあると、さらにボランティアの方に迷惑かけるので、とにかくね、休憩はしてくれ、水分は取ってくれっていうことで、休憩もちょいちょいありますし、まあ、きつくてどうにもなんないとかっていうような状況になるわけではないので、自分なりにペースを作っていいと思うんですね。なのでその辺も安心していいんじゃないかなというふうに思います。もしですね、この動画を見て、まあ、困ってる人、少し、お力になれればいいなというふうに思ってる方がいらっしゃいましたら、ぜひ一歩踏み出て参加をしていただけると非常にありがたく思います。というのはですね、こういう時に一番大切なのは、思いとか光を送るとか、なんかこう大変だねって同情してあげたりとか、そういうのじゃないんですよ。そういうのする人っていうのはすごく心があっていい人じゃないですか。ただですね、必要とされているのは労働力です。悪人だろうが来てくれて動いてくれる人の方が今必要なんですよ。あー、かわいそうだな、本当にお気の毒でって涙を流しても何にもならないんです。ですから、とにかくこの現場に行って体を使うことしか貢献できないです。ですから、ちょっと行ってもいいかなと思う方がいたら、この動画を少しでも参考にして、ぜひ参加をしてみてください。僕の切実なお願いであるし、現場の方、被災された方の切実な思いでもあると思います。そういった方の背中がもし押せたのであれば、僕も非常に光栄です。で、まだまだ片付きません。きっとまだかなり時間がかかるものだと思います。ですので、自分も時間があるときはなるべく半日でもいいんで参加したいと思っていますので、皆様の力をぜひ貸してください。この動画良いと思いましたら、グッドマークをぜひお願いして、チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。それではここで失礼します。